はい、どうも。今日はですね、転売ヤーについてお話をさせていただきたいと思います。はい、転売ヤーといえばね、はい、記憶に新しいところでいきますと、マスクの転売、はい、これ非常に話題になりましてね、法整備なんかもされましてね。でその後、つい最近ですとプレステ5で荒稼ぎをしているなんていうニュースも出てきておりまして、何かと世間を賑わせている転売ヤーさんたちなんですが、何やらちょっと追い詰められているようで、はい、まあそれについてね、気になる記事がございましたので、そちらの方を今回ご紹介させていただきたいと思います。はい、それではね、今回の記事はこちらでございます。無申告だらけの転売ヤー、国税庁調査の9割で発覚、なぜバレてしまう。では早速内容の方を読んでいきたいと思います。国税庁が11月27日に発表した所得税などの調査結果で、転売ヤーと呼ばれる個人による転売行為の無申告の実態が明らかになり、ネットで話題になった。国税庁がインターネット取引を行っている個人について、2019年事務年度の1877件を調査したところ、 89.5% に当たる1680件で無申告が明らかになった。ほぼ無申告ってことね。はい、追徴課税は65億で、前年度よりも 12.1% 増えた。もっと取ったらや。1件あたりの申告漏れ所得金額は1264万円、追徴税額は349万円ということで、個人としてはかなり高額な取引が行われていることが見えてくる。日本経済新聞によると、名古屋国税局はゲームソフトをパソコンのプログラムを使って大量に仕入れ、複数のネットオークションサイトで転売していた男性について、約4300万円の申告漏れを指摘し、約1400万円を追徴課税したという。すごいね、転売ってこんなに儲かんのねえ。じゃああれなんかな、俺の知ってるあの人もすげえ稼いでたんかな。いやね、俺の知ってる人はね、とある大学に通いながら転売をしつつ大学に通ってたんだけど、まあそれ、まあ辞めちゃったんだけどね、大学ね辞めちゃったんだけど、その後もずーっとね、30歳ちょっとぐらいまでかな、ずっと転売で生活してた人なんですよ。で最近はなんかいろいろな活動を行っててね、うん、なんかまあ社会的なね、活動行ってるんだけれども、もうやってないのかな、転売、わかんないけどね。いやーすごいね、この人もあれかな、あの人もそんなに稼いだのかな、わかんないけど。っていうか稼いだってことはさ、まあちゃんと申告はしてるよねしてるんだよね、おそらくね、わかんないけどさ、それはね確かめようがないけども、なんかどっかのね、誰かが一回確かめようとして、なんかね、クレジットカードがどうやこうやみたいなことを言ってたんだけど、まあちょっとね、あの見当違いのことだったんだけどね、まあその辺のところはまあ誰とは言わないけれどもね。はい、まあね、今となってはもうまあぶっちゃけどうでもいいことではあるんだけどねだって確かめようもないからね。うん、まあしょうがない、しょうがない。はい、転売ヤーの、無申告はどのようにしてバレてしまうのか、荒井税理士に聞いた。継続的な転売行為、申告が必要。まず、個人の場合には一定の貴金属や、宝石などを除いて生活用動産の譲渡については課税されません。具体的には、家財や古着を譲渡した場合です。なるほどね、まあそりゃそうだろうね、うん、自分の持ってるものをまあ譲渡したっていうことであれば特にね課税されないということだよね、うん、これらは非課税であるため、確定申告する必要がありません。はい、それはわかります。ただし転売ヤーのように継続的に、転売によって利益を得ていると、雑所得または事業所得として確定申告が必要となる場合があります。まあよく言われるのが反復継続して、まあ、売買を行った場合っていうことだよね。はい、まあ私がね以前いた業界でも、まあ不動産業界っていうのあるんだけども、あの自分の持ってる土地とかは売るのは OK なんだけれども、土地をどっかから買ってそれを売って買って売ってっていうのを繰り返す場合には宅建業の免許がね必要になるんですけれども、まあそういうことですよね。反復継続して仕入れて販売して仕入れて販売してっていうのを繰り返してると、まあ事業所得として申告しなければいけないということになるってことですね。まあそれがどこからなのかっていうところはね、まあ私には分かりませんけど、そういうことらしいです。はい、この点について誤解が多く、知らない間に無申告になっている方も相当数いるのではないでしょうか。そうかな、まあ知らない方が悪いよね。まあある意味ね、何か商売やってこう稼ごうと思った時には
まあ、それの、関連する法律だとかそういったものは知っている必要があるし、知ってるべきだし、知ってなきゃおかしいわけだからね、知らない方が悪いと言うだけだと思います。あの、前もって調べておくべきの話ですからね、はい。さらに注意点を説明しましょう。年末調整が済んでいる給与所得の方が副業として得た所得が20万円以下であれば確定申告の必要はありませんし、転売以外に収入がない専業主婦などは令和2年の制度改正を踏まえると所得金額が48万円以下でも同様の扱いと考えます。なるほどね、なるほど。一方、パソコンのプログラムなどを用いて、転売をしている方は継続的に転売行為で利益を得ているため、確定申告は必要でしょう。では、継続的な転売の、無申告はなぜバレてしまうのか。各国税局に電子取引を専門に扱うチーム、そして各税務署には情報技術専門官が在籍しています。彼らはインターネット取引の専門集団であるため、情報収集能力や調査能力が非常に高い集団です。本件も彼らの活動によって転売取引を補足していた可能性が高いと考えます。他にも国税庁では課税漏れや課税漏れ及び徴収漏れに関する情報について電子メールを除く電話、郵送やホームページなどあらゆる媒体で広く受け付けています。このような通報制度を通じて本件に関する情報提供があった可能性もあります。だバレてる理由としては2つってことね、国税が調べて発覚したっていうのと、あと垂れ込みでで調べられて発覚したっていう、この2つってことなのね。まあ国税が調べてバレたって、そこまでまあ能力高いかどうかわかんないけど、俺はね、あんまり国税の人と関わることもないしお世話になることもないからさあれなんだけど、よっぽど派手な取引をしててめっちゃね、まあ、販売数が多くてそれで目つけられちゃうとか、そんなんかな。で垂れ込みについてはあいつ気に入らねえって言われてそれをチクられてっていうことなんだろうね、その税務申告してないのをチクられてっていう、あのよくあるよねこういうのってね。その今回の転売だけじゃなくて、麻薬とかね、大麻とかそういうやつも大体こう垂れ込みからね捜査の手が伸びるなんていうこと話も聞くので、まあ、結構そういうのって多いんだと思うんだよね。あいつ気に入らねえ、通報してやれみたいなさまあね、まあ、転売屋って言うと非常にイメージも悪いし俺も嫌いだしねいなくていいじゃん転売屋って。だってさ、あの市場に出回ってるものをさ、ね、全部買い漁ってさ、その価格を釣り上げてるわけじゃない、ね、なんか昔の株取引のあれみたいなもんじゃん、ね、そのインサイダー取引っていうのかな、よくわかんないけどさ、ちょっと名称まではわかんないけど、自分で買ってね値段釣り上げて高くなったところで販売してその利材を稼ぐっていう、非常に悪どい商売だよねこれってね。商売っても言いたくないぐらいのやつだけど、いやリスク負ってんだよみたいなね、あのその転売屋の人は言うんだけども、知らんがなって話なんだよね。我々普通の一般のね消費者にとっては、あの害虫みたいなもんでいなくていいんだよねこの人らのせいで欲しいものが手に入らないこともあるし、買おうと思っても高い値段になってるっていうのね、本当なんだろう、俺らにとっては何のメリットもないんだよね。まあといってもね、多分この人たちがいなくなるってことはないんだとは思うんだけれどもなんかねこう仕組みとしてね、そういう人たちが儲けられないような仕組みができてくれたらね、それが一番いいんだけども、それも難しいよね。まあだからね、せめて税務のね申告をね怠っている不届き者に関しては一人残らず追徴課税を課していただいて痛い目に遭っていただきたいなというのが私の願いでございます。ダメかな、ダメかな、いや願うぐらいいいでしょ。あのね、ほんともう滅びの呪文を唱えてやりたいぐらいです。もうバラスっつってさ、滅びようって。でもいらないから、ほんと転売ヤーとかね、あのどこぞの誰かもね昔転売ヤーで稼いでいたっていう話なんだけど、ほんとこの社会にとって害悪でしかないと思うからね俺は。いやあれよ、あの転売ヤーが害悪ってことよ
いや、あの個人を特定して害悪って言ってるわけじゃない。転売屋というね存在が俺は害悪だって言ってるだけだからね。わかった？はい、ということでね、今回は転売屋についてお話しさせていただきましたが、ほんと滅びてしまえ、ほんとに。うん、一人残らず追徴課税されることを願っております。結構稼いでんのね。まあみんながみんなこんなに稼いでるとは思わないけど、せっかくねこんだけ稼いでるんだったらさ、ね、ちゃんと納税ぐらいはしてくださいよ、ね、人の役に立ってないんだからさ、自分のためだけに稼いでるんだから、ね、せめて税金だけは人並みに、ね、納めていただかないと本当に日本にとって害悪にしかならんからね、あなたの存在が。ね、転売屋さん。はい、ということでね、皆様何か思うことがございましたら、いいよ、転売屋さんからの反論でもいいよ、ふざけんなお前この野郎っていうのでも構いませんけれども、何かご意見などございましたら、何か、コメント残していただければ幸いでございます。あの、まあ、答える価値のあるコメントは答えるよ、うん、はい、以上。